みんなでやろうって。いつもの。あれちょうだいや、タグちょうだいやって。もっと取りすぎだ。勝つけん、俺もう全勝レベルでいくけん。俺頑張るって。今日だけは。愛媛代表として。あ、これちゃうし。クラブだけで行ったらって。電子これ。電子なんでや。何が違うんやって。合ってるはずなのに。本物はあるって。当てたわ。違ってたってことじゃんって。スペルを確認しろって。何で。愛、愛ゆえにか。コピーでしかせんのに。他力本願だろって。その通りですばい。プリシーさん、いや今日も決まってますね。よろしくお願いします。まあ絶対負けんけどな。ボロいじゃねえか。あ、お、超回避。おい、これボス持ってねえぞ。来たー。このキック出したのは相当怪しい。おそらく次でいっぱいを取ろうと考えたキック出しだ。やっぱりな。まっきり棒よな。これはまあ桜なんか出せんぞ俺。あっ、最悪って。カスや。もうカスしかない。俺が勝つには。よし、次でカスを集まる。俺は勝った。ここで何もなければ。はい、カスって。あまり。うてててて。クソカス落ち。それでもええんよ、とりあえず。勝つことが大事だって。ボスもないんだって。
ボロー。あ、おい、やばい。まずいですよって非常に非常にまずい。あーやばい、あの坊主取られたら俺は死ぬ。それまでにカスを、カスもない。やめろ、坊主出るな。生きたーって。あー惜しかった。やばい。やったよ。あまり。おっと、ぬるいっすね。俺なら桜引きに行ったけどな、あれ。勝った。はい、勝ちましたって。もう俺は恋恋戦。普通に勝ち確。桜はない。俺が持ってるからな。あってもあと1枚じゃ。はい、お疲れ様でした。花見で一杯。ありがとうございました。せこい、せこくないって。俺は勝ちに行くんじゃ、今回全勝で。俺も運でしょって。人の心ある。それでもって。全部勝つためにはって。あそこで恋恋なんかできんのじゃって。愛子ちゃん。これなんていうんやったっけ、このアバター。ヨネミみたいな感じじゃろう。あ、しずえよ。愛子さんですよって。まあまあ重いな。まあまあ遅延しとんやけど俺の。おい、おい、遅延しとる、マジで。いや、むごい、これは。言い訳、言い訳じゃない。ほらーって。君は無理だって。それはもう出ない森から。一回、またぐべきだって。やるか。静江やるか。バーディー。やるか、なあ。待てよ、これ。いや、治っとんか、これ、本当に。なんかおかしいぞ、ちょっとこれ。よし。静江からだ。効くで。4メートルって効くで。相当。マジで効くで。疑心暗鬼。
お聞くでお遅延遅延相当これ。重い重い、ちょっと待て。こんなもんだろう。ふっ、はあ、おえー。え、なんで？嘘じゃん。しかも届かんのかよ。きついっす。非常に。はあ。んで。わっつ。おい、なんだとこれ、お前もう終わったろ、俺。ほうと聞くが、終わったーって。ほうと聞くなぁ。マジで。こんな聞くんけ。嘘じゃん。いや、ここでやめたらお前やめキッズと一緒になるけん俺はやるぞ。バーディー。は？うまっ。4メートルの風入れてくるんけ、この静え。75！ わーっつ。嘘じゃ、こんな夢じゃって。半分。8ダメ。うわぁ、嘘だ！プラ 4！ こんなことある？しかも後出しでこれとか相当屈辱やが。ふむ。まだこんぐらいでいいよね。うむ。もう届かねえよ。パターで出すことを俺はおすすめするけどな。あとはこのねじ込むだけの簡単な作業ですわ。優しいねって、 OB になってくれや。あともう何回かやってもらったらありがたいんだが。もうゆっくりやるじゃろう。おいおいおい、今のはまあ嘘だろ。吸い込みおったぞこいつ。はあ、せっこ。まあこれはもうウォーターハザードのせいですね、ほぼ。ありがとうございました。悔しい。非常にね、悔しいですね今のは。プリシーさんって。
でもオイラ負けないよって。ロジックでいくよ。俺法で。プリシーさんがどういう戦法で来るかは知らんが。あ、俺法っすね。あ、逆に？ゼロヒット、ワンブロー。汚いな。バネよ。ワンヒット、ワンブロー。やばいな。もうだいぶ分かってきたぞ。ゼロヒット、ゼロブロー。ああ、あって、終わったわ。プリシーさん。残念でしたわ。もう終わりですわって。いや、待てよ。違うな、これ。いやでも赤っていう可能性もあるな。ここは運部転部チャンスを決めてもええな。これはワンチャン開く可能性がある。いや開く可能性はない違ったわ。ということはここが黄色でこっちが紫、これなら開く可能性はある。ワンチャン。ワッツということは青か。やばい、もうこれ当てられたんちゃう。これもうやばいやろ。やばい、相当考えよる。頭ええ人のやり方や、これ。俺。ポーヒット。できる人や。もう一回やりましょうや。俺は教えすぎたと思うんですわ、僕。大卒の動きなんかな今の。路地払えばこんなん。絶対。でも真似しちゃう俺。あら、ないが。ゼロヒット、いかん、やばい、もう分かってしまったぞ色が。でもここ雲部天部やけん。よっしゃ、来た、勝った。やりすぎましたな。教えすぎましたな。青は、ということは青は絶対ここなんよ。で、あとよな。いかん、これ。これ運転チャンスじゃねえか。って。もうこれどっかがずれとるだけの問題やろ、これ。これ運転やん。あ、絶対違うやろな、これ。これでも運転チャンスやろ。頼む！あ、もう終わった。はいはい、もう終わり終わり。もう終了やろ、こんなん絶対。おしまいだーって。いやちょっとあれもあるんじゃない、プレッシャーもあるんちゃうん、これ。ほらー、ワンヒットスリーブロー。え、じゃあもうこんなん勝ち確じゃん俺の。ちょっと待てよ。いや、もうこれずらしたらいいだけだろ。こうで、紫で、白でいいんだろ。これだろ。ほら。もうヒット。接待。いや、接待じゃないって。ここも運転チャンスやったんやろ、多分。でん。ありがとうございました。忖度じゃない。おいおい。あれか。勝ったら忖度、負けたら実力って通らんだろ、それは。いや、マジで。プリシーさんって言ってよ。そこは言ってよ。忖度しましたって言ってじゃん。本当に忖度しとんやったら。やないと俺成仏できひん。
ああもうこいつは絶対ぶっ潰しますって。今の怒りを倍返しでぶつけますって。してない。ほれほれ民会。ガミタヌカップ。さすがにこれはあれだろうって。俺か。次は見越してよな。あ、違う、2位か。ちょ、待て、おい、やめろ。おい、2位から9があるよ、これ。やめろって。おい、やめって、狙うな。やめてくれ、頼むって。ちょい。2位とかないと思ってたって。しかしこれは入れねえんだろ、さすがにお前。それは定規か、定規問題か。ねえさすがにね、これはまあ通らんだろう。おい、やりすぎだろうよ。うむ、今のハメやが本当。面でやんな、面で当てるだけにしとけ。だってうまいじゃねえか。しかし5番がつらいですぞ。それなら、あ、4か。狙っていたかって。これは無理ね。危ねえ。食べどん。暴れ。それなって、そうなると思ったお。俺は貪欲に狙っていくで。入れ。壁ドン。
なんで入れ入れ落ちろ落ちろって。まずいですこれ。いかん終わるこれ。しかも狙える狙えるやつやめるんだって。それはお前忖度だろう、絶対入らんだろう。おお、どうしたって。油でも切れたかいってじいさん。ふっこっ、ありがとうございました。おい忖度言うなって、ちゃんとやっとったよロー。忖度見てないって。大富豪これで本物の圧制っていうものを見したる俺がって。接待でしか勝てない、違うしって。おお、これはあれの死骸がある、調教の死骸がある3人じゃないかって。いや怖すぎやろって、待てって、これはむごいって。モザラシ君 6、 もうなんなん、いや出せよお前、なんなんだ出せって、そんなんしたんなら。八切りなんて革命か、モザラシ君。おいおい来たかこれ、ちょ待てよ。いやまだ早いんだよなこれ。いやーきついっす正直自分。そうです、お勝負がけ、さすがだ。アザラシ君頼むで。強くないんじゃないか、アザラシ君は。パス。ジョーカー込みか、もう終わりだな。八切り。そうでもなくねって、俺二大量持ってるやつおらね。いやーきついっす。そんなに強くなかったぞこれアザラシ君。そう考えたらこいつらジョーカー持っとるわで。ダッシュぶっとるの、これ俺無理じゃね。パス。だって2位まだ腐るほど持ったよねこの子ら。ジョーカーもそんなだ、贅沢な使い方、切られるで。切れんのかい。八切り。音ボロいやん。アイラ。あでも
まだ21はあるしな。女は絶対切られるやろ。もう無理よ、女。ボロすぎ、ワロタ。お前は、とりあえずこれを切りたい、俺は。ああ、きついな。お？ちょ待てよこれ、俺なんかこれでいけるような気がする。まあまあまあ、ええわ、そこはええわ。でもこいつは絶対12以下があるはず。パス。1枚は。ああ、もう次ないですわ、これ11ですわ。はなんでお前そんな持っとんの、カスガ。あー、まあでもボロくはないぞこれ。おい、俺いいですわ、いいですわよ。おう、おう、映画。おう、もう切ったれや、これ。おう、これが貧民かって。許されんか、もう。王には許されんかったか。まあ、ええけどな。いや、ここ切りましょう。もう、この、8も切りましょう。ええんよ、別に。ここまで減らしただけでも。あ、シンフォギア棒ぐらい取れそうやけん、これ。絶対低い数は出るし、どっかで。おう、これも切ったるや。まあ、アザラシ君はもう切れんのは分かっとるけん、別にええんよ。切れてくれたらラッキー。はいはい。パス。アザラシくんなんかポーンって上がってもらってええけん。2位まであるわこれ。怖いか？ん？ってこのカスが。パス。え？って。切り、もう上がれ上がれ、2枚出せ。よし、なんなんだこいつ、やめろや。あ、これ切れん、もう俺ダブルダブルで来られて終わる。いらんことすな、2でもう切れよと。ええでええで、おい、戦後ジャボ、もうやめろやめろ。いや、マジで。あげるなと、俺は言いたい。もうやめろ、2を出すの。えらい。なんでこいつ、お前、貧民で2、2枚とか持っとん。パス。おっと、よかったやろ。あ、パス。おい、あ、8以上は、8以上には。え、なんなんの。お、2枚とかやめよ。それはええわ。あいつ新本じゃもう2枚やけん、やめろ。2枚出すの。やめろって言ってんだよ、それは。お、お、パス。パス。やばい、これまた俺最下位のやつ。8持っとるの、こいつ、多分。俺ないが。おーし。
一個上がった。4くれ、4くれたら最高。まあでも悪くはないね。いや相当きついんやけど、マジでやっぱ最初に富豪ぐらいになれんときつい、上がれん。哀れよのう。なんでこいつ1とか持っとん。どうせ2で切られるぞ。もう喧嘩を売るな、あの王に。なお前のあれなんかねえからって。大貧民は大貧民らしくしときゃええんよ。もうわしらは勝てんのじゃ、アザラシさんには。喧嘩売るな、大富豪に喧嘩売ってはいけません。俺はよくわかってるそれを。こいつもこいつでなんか革命する気か、まさか。革命倍出しとかよかったが、マジでクソ。まあええわ、まあ悪くはない。俺はパス。示し合わしとったんかこいつ。これはな、あれですわって、1枚ずつ出していくんがベター。よし、まあ剣や、ここは剣や。あいつは3を大事にするけん、ここで4で3を1枚でも切らす。ないんか、なら出させてもらおう。まだ1枚ぐらいあるやろ。お、なんでなんじゃ、やめてくださいよ。お、出すか。ほんと、まあそうなるわなって。黒3とか持っとんけ、2が。まあええわ、進行予防切ったもでかい。ああ、これもどっかで切れるじゃろう。お、あるんかよ。ああ、パス。3、ああ終わったわ。なんでこいつ3こんな持っとん、パス。おかしいやろ。八切りは。なんと、結局変わらんやねえかこんなもん。ああ、ブルブル。いやマジでボロいけん。いやマジで。つらい、つらいわ。いや、ボロすぎやろ。なんなんこれ。俺、無国ね今回。しかも前がな、大富豪っていうのも相当きつい。絶対上がるし、ここで。名前やろ。しかも今回は革命しそうにもない雰囲気。パス。
盤面出せるって。出せるんだよ、打線カードが出るんだがって。これ見てみろよ、どういう、何を出せと俺に。パス、こんなん切られても意味ないけん。で2とかは高い2やで、こんなん出せないでしょ、ほらーって。パス、だけどもう3回だったらいかんの大富豪にはって。お、締めくいたか、絶対許さんからなと。革命して、今回の革命は相当強くなるけん俺。あーもうダメだ、終わった。パス、八切り、気持ちよくいくよねそりゃ。でここで最後でこんなんか出るけんな、またイラつくんよなこれ。しかしこれならまだ俺も符号まではあるぞ。ないなこれ、もう無理だわ。また一緒だわこれ。勝てん、俺らボロすぎ問題。パス、これもう何やっても無理じゃん。パス、八切り、はいはい、すごいすごい、こんなことに。パス、パス、もうええか、もういいわ。八切り、お前は頑張った、もう安らかに眠れ。のほっ、なに、あいつ大貧民よな。なんでな。おかしくね。まあでももうないやろ。お前はやりすぎた。俺大貧民よりボロいで。いやもうやけんやめろって言ってんだよ、あんたクソカードは。はあ、なんこれ。階段は全部違うし、革命はできんし、こんなどう勝てと。やるが。パス、いや俺一回も2位持ってなくね、今回5回やって無動くでって、かわいそくね俺。いやマジでこんなんもんないわ大富豪も。お前あれやぞ、大貧民でも2位とかモテとったんやぞ、なんでモテないし貧民が。いやおかしいこれ。いや再戦するけどお前ら逃げんなよマジで。今から言っとくぞ、おお逃げ出すなよ。そのまんま行くけんの。粘着ハゲと言われても構わない、これは許されざる。こんなんありえんから。
こっちは圧制しこうとしとったのに。八切り。俺もこんなんしたいって。それでいて高い。いやー無理だろこんなのは。そこは8以上出しとけよ。切られるん分かっとんやけん。分かるでしょそんぐらいって。一番渡したらいかんところだろうがそこはって。なんなんこれ。パス。もうで2位とかもっとやろワンちゃん。いやぜもう1か。パス。あっす。来たなって。ほうとう、なにこれ。こんな許されざることじゃろうって。お、ありがとうございますって。いや、ありえんだろ。ここぞ。いや、ボロいんよ、マジで。いや、いや、むごいやん。いや、マジで、ちょっと待ってって。いや、これはかわいそうと思わんか？普通に。あんなもんと、あんな無理よ。言い訳も言いたくなるわ、こんなもん。勝てるか。パス。はあ、勝てるんか、じゃあ。逆に問うわ、俺。これで。パス。黙ってやれ。すいません。パス。カードのせいって。いやカードのせいやろこんなん。勝てるんかいおい。パス。戦略もクソもねえぞこんなもん。立ち切り。いやせめて1か2をちょっとくれって言うんよ俺は。一回切れるような要素を考えるが。八切り。頼む。いやもうこれ飽きまへんわ。いやでもシンフォギアボーが1位取るんは一番厳しいんよな。厳しいやつや。アザラシさん頑張ってくださいって。さすがです。パス。パス。きれい。これいや待て、ここ切れじゃん。もう八切り。ここは切らんともう俺に勝ち目はないって。4つって。はーいパス。済んだ。再開待ったなしって。あパス。黒さんまで持っとる用意周到さ。ああパス。ああ立ち切り。お前ふざけんなよこれ。お前こういうちょこういうの待っちょった。
わいこれ貧民、大貧民の不遇、あれじゃねえぞこれ。おいおい、見したるぞカスども。お、これ今までのツケが来たか。ただジョーカー取られとることも考えたら、まあまあ危険なんやな。革命されるっていう可能性もあるけん。とりあえずこれは捨てろ、もう。あ、勝った。勝ち確。ほぼ勝ち。いやー、これボロいでー。大富豪とかも多分、こんだけ俺ね、カードが集まっとったって考えたら。ん？アザラシ君？それも出せん。大富豪ではもう、君に圧制は無理だって。ああ、辛いな。それは使いたくなかったやろうな。おお、革命したらよかったのに、3で。おい、何度はやめろよ、おい、マジで。どっかで生き絶えてもらわんと困るんですよって。8か。おい、何なんだ、もう。まあ、ええわ。1個上がるだけでもええわ。アシコまで勝つ予定やったんやけどな。おいおい、やめとけやめとけ。もう喧嘩は売るな。まあええわ、次で警告状をかましたるわ。富豪やったらあるぞ、大富豪取りも。9最初に使ったんが失敗やったんか、確かに。あんなにトリプルあるか、しかし。だいたいジョーカーもあったのにやらん時点でおかしいんよ。あとはよろしく頼むでって。いや、ほんとよかったよ。これ大貧民のハイパイであんなん来るんやって。8切り。ここや、頼む。いやちょっとちょっと、いや待て、もう俺にジョーカーが来るっていう可能性すらあるな。それにかけよっか。ここはよし、来たー来たー。立ち切り。ただ切れん。パス。いやーって。これ革命製本がよくね、俺。なんなんすこれ。ちょ待て、なんか臭くねもう革命したら俺逆やられん。しかも切れんし。いや、これで切れるか。でもこれやった方がええな、これなら。俺はやるよって。父さん母さんって。革命。2で来られまくったらまあまあきついんか、これ。今思ったらやばくね。
かん。おおお、なんだお前ら持ってたのか、そんなの。俺が今まで一個持てんかったもんを。パス。使え使え、3を使え、もっと頼む。2やったら切って。やっばいが、こいつ8持っとるが。あーやばい、ちょっと待って。俺が2がないのが明白。バカーって、クソバカーって、おい、なんで落ちてんだよ。もう前は1枚残るが、これはまあまあ悪くないかもな、やりようによっては。いや、ボロいな。八切り。ちょっとぐらい許されんのなあ。いやマジでいくら大富豪や言うても、でもあ、こう通とか来るんよなこれ。ってもうジョーカー使っちゃうんだ。シンフォジア棒を貶めに行こう。こうなったら、こいつ2持ってないな。あるんか。でも出したくなかったと考えたらあれですな。いやボロいなこれ俺。いやきついっす。ええでええでって、もう箸で切られる心配ないけんの。ゴージャー、でもこんなん1枚ずつ切っていったらいいが。あ、いきや、立ち切りって、おいしい。立ち切り7なって箸で切れんじゃろって。なにー、しまった、2位か。それは許されざることは、あー、いかん。いや待て、お、偉い偉い、相当偉い、マジで偉い。もう2位もないし、俺はプリシーさんに俺ちょっとアシストしたいな。どうしよう。いやでももう無理なんかこれ。いやそれでもシンフォジア棒さっきのが最後の一撃やったけん相当弱いカードかもしれん。これはプリシーさんもいけるかも。ほら一番高い数を出すんだって。プリシーさん、ああ来ましたって。どうにかしてアザラシを落としたいところだがって。ハチがないんやな。なんとも。
やん、引っ張るなやそんなもんで。ほう、押し気もなく使うよね。ほんと王者は2位を。喧嘩売る、俺ここ喧嘩売るわ、2位出さすわ、これで何回か向きに鳴らす作戦。いかん、使いすぎたかって思わせたらこっちのもんじゃん。なんなんだこれ、相当強いやろ、こんなもん勝ってるか。もう1と2のオンパレードやねえか、こんなもん勝てん勝てん。あはあ、俺もそれをやってたんだが昔。黒さん使いたかったっすね。やめろー消耗させられたのこっち。ああ。ダメ、大富豪一回も取れん。ケチなこと言わす、もう一勝負。あれ大富豪にならんといかん。最初が重要なんだって。トップ10連おかしいだろこんなのはって。シンホギャボー、怒りの復讐劇やるが、トップ10連許されざること。お待て待て、こんなの許されんだろう。悔しくねえのかよ。楽しいんだろうなって。こんなん今までいませんでしたよ、こんな絶対王者って。しかーしって、まあまあまあええやろ。結構グイグイ行くよねって。じゃあ俺もって、ぐいぐいぐいくね。パス。おう、もうこれ勝ちまでいっとるか。八切り。おう、八切り。ああ、ああ、ああ、せめて2位は取らんといかんくなりましたぞって。きびいなあ今の。こうなってきたらちょっとアザラシ君もあれなんじゃないか、弱い部分が出てくるんじゃないですかって。取るよね。革命。
ソガーって。八切り。いやあきつい、キビス。パス。八切り。どうしたらいい、俺どうすんの俺って、どっちつかずいかん、これ最下位になる。よし、進化魚きれい3段ないんかよ。おい3出せ黒さん、ないんかよ。あーもう最悪だこれ。はーもう3ない、もうマス席かこれ。でもほぼほぼ勝ちは勝ちかこれ。じゃあこれで、5通な、4なって、いかーん、あかーん、あかんって。いやマジで微妙、ほんとクソ、ほんクソ、やかんってこんなん。これは大貧民よりボロいで、多分おそらくやけど。パス。あったんか、出しとけばよかったが、俺らの教師見せたらよかった。パス。革命来たらするわけないやろ、もうこいつらが圧制しとんのに。アザラシ君が下克上チャンスかこれ。それはそれでええんやでって、ここやーって。邪魔した俺。こうなってきたら2で攻めていきたいところですねって。3-2って、無理だな、こりゃ。いけいけ、アザラシ、下克上や、やったれ。パス。プリシーも一枚岩ではないぞ、これ。いいや、持っとるやろ。終わったな。もうガヤしかできない。うっ、健康一滴の。パス。来た。俺ワンちゃんアザラシの。あらあるで。ジョーカー込み。
おいそんなの返されるだろうってなんか重なってきたぞ。パス。ジョーカー出すしかないんじゃないですか。黒さんなってアザラシくんのないんかよ。パス。新保キャボお前だろ。なるし。レードさん返し。えらい。八切り。マスか。あるんか。革命。な。あったんだ。シンフォギアボーは。今俺何。一緒に地下で苦楽を共にしとったやつがいきなり IT 企業の社長になったような感じを受けました。パス。そんな奇跡もあったんだって。お前はでも許さんでって。おいこらアザラシ。俺はお前もプリシーと一緒に死んどれやって。俺たちはスターダムにのし上がるんだよ。シンフォギアボーと俺は。シンフォギアボーさんって。本当にありがとうございましたって。俺ついていってよかったっす。やったぜ。おお、これは嬉しいじゃねえか。取りに行こう。早速背中刺しに行こう。やめろやめろ、おい嘘つじゃろって。パス。あ、見透かされたって。嘘じゃんこんなん。はあって、はあやがマジで。つまんね。あーつまんね。どうしよう。立ち切り。なんでこんな許されんの俺らは。俺らが夢見たんが失敗やったん。それを夢見たのがあんたらの罪よって。都会で一発当てようとしたんが。パス。ああ信号ギャボーとか絶対見はこっちするやろな。かわいそうやが。俺よりスタートやっとるって笑った。それすらも砕く Y の一撃。ごめん。お前だけはあれなんよ、絶対に1位になってもらったら困るんや。でもまあまあみんなしんどいんかこれ。まさか立ち切り。おい切れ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 よ4通。おいバカ、あいつだけ行くとか許されんぞ。おいお前ら何してる、革命までして。なんで俺だけ。え、ちょ待って、これ。パス。
え、俺だけ都会でのたれ死ぬパターン大貧民になって、こんなん無国ね。パス、パス、何しとん、上がられとん、か革命までしてお前大富豪上がられんだよ。俺は貧民ぐらいでどうにかする予定やったのに。なんすこれ。ああ、マジでいいや。こんなはずじゃなかった。背中を刺そうと思った。その背中はもうどこにもない。つまんねえこれ。それならもう一層暴れるか。いや待て、いや暴れよ。八切り、もう減らすだけ減らしてどうにか革命起こるんだと。無敵の人に、もうええわ、あとは脳となれ山となれじゃ。減らせ減らせ、これはもうでも使え使え、これ上のカード出したれ。シンフォニアボーは俺を絶対引き上げてくれるはずや。パス、その気はないようやな、どうやら信じてたのに。あるか、最後にヒリ逃げっていう可能性もある、こいつは。あるぞあるぞこれ、やめってもう。革命でかした、それを待っていた。パス、中途半端やな、こっちも。八切り、返し返しとかするんか思ったが、パス、ここ重要そう。ねえ、もうざらしくん。あー、これ2で来るんか。しかしこれ切ったら俺は死ぬ、俺は使えん。アザラシくんは行ってもええわ、もう踊れは行ってもええわ。上がらせたろ。いや、ここで切る。で、2はない模様、多分。なんかよー。ああ。おい、待て待て。パス。俺。ああ。結局こうなるよ、妨害棒。ようやく俺の目線まで降りてきたか。待ってたよ。とか横すなやな、ほんと。あーボロ。いやもうこんな無言言って、これ何もできませんやん、これ。
ス。パス。あら、最後プリシードリかな。パス。八切り。いや、カードがええってこれ。いや、マジでこんな一直線に行けるカードとかおかしいやろ。パス。良すぎやろ。課金税っていうか、いや、こっちがボロすぎるって。だってお前12が最高っておかしいやろ。あー、もうむちゃくちゃだよこんなの。そ、つまんね。何この底辺の戦い。もう、消化試合、もう、ちょっともう一回、本当にもうラストンするかよ、これ。俺一回も取ってねえから。大富豪やらして、あっせやらしてよ。一回でいいからさ。マジで頼むわ、そろそろ。せめて2位2枚来てや。おし。まあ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 。今までに比べたらなんぼがマシじゃん。パス。パス。よしよし。みんなまとまりはないようじゃ、どうやら。これはいい感じや。今俺に運が向いてきておる。結構みんなグイグイ行くな。これは怪しすぎる。今のは感じた俺で。8が出る剣9から行く。厳しい。厳しいっすわ。これ俺なんか違くねってなっとるわ今。あー、12から出しとけよかったな。パス。しまったな。これ俺、これやばい。パス。勘がこれやばいが、アザラシが8切ってくると。もうこれお前ジョーカー使ってからとんでもない来るぞ。革命なんだってって。まあ、それはそれでいいんだがって。よくない、やばい。これお前やばくね。絶対3腐るほど持っとるやん、シフォギャフォー。やばい。
パス。あったー、これマジで。やけんとしたみたいな、もう終わったか俺。八切り。あっす。一とか出して。あっす。八切り。いや、ちょっと待てって。革命とかせんでって。まあ来たかこれ。悪ないぞ。いや、ボロいけどさ。あ、でもまだ悪くないわ。じゃあ、わー、なんかまとまりがないんだよな、毎度。八切り。で、これでやるって。いつもなんかな、こう、邪魔されるよな、マジで。おっと、この上の2匹に。がっつり上げてくるし。パス。そういうゲーム。いやー、まあとりあえずゆっくり行くか。信号ギア棒をまずやることから考えるか。パス。パス。八切り。やっぱ八の使い方がうまいな。結局終わるしな、これで。ああ、もうダメだ。もうクソやん、これ。いや、マジで。まとまりがない！やばい！パス。減らしに行っただけか、これ。え、2とかあるん？君。持ってるね。持ってるね。いや、ここは切りますわ、もう。許されんけん、それは。さすがに。ただこれ俺勝てんよな。普通に。3でもない限り。もう、あんなん俺と、どうせ上がられるんやったら、お前もうこれ、6行くか。いや、待って、9から行こう。せめて。ああ、パス。ああ、もう、まあ、来たか、これ。だいたいなんで俺これ大貧民で頑張らないかんの。まあ、革命できとったの、ほんとやったな、これ。きついっす。これでやるよりかは、いや、これでいった方がいいな。なんなん、もうやめてくれ、切らしてくれ。パス。いや、汽車内見下段が、いや、マジで2で行った方が良かったか、これ。
いや、マジでこれお前大富豪取れんや。パス。革命して。あ、もうダメだ俺。切りまーすって。マスカお前大貧民が持っとるとは思わんかったやろな。なんだってって。音汚いが。立ち切り。マジで汚ねえ。俺のもう健康一滴が消えたが、これ。ああ、って人間見たわ。完全に。もう女絶対勝てませんやん。もう、嫌がらせ。パス。なんでな。あ、不合格。こいつクソが。ああ、ああ、ブリュー。出させてくれるんですね。ありがとうございます。もう立ち切り。おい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 、もう待て、腐るなって。もうちょいええもんくれやな。ほんとええもんくれんのやけど、もうちょいそれにしてもなんかくれてもええんちゃうんって俺は言いたい。それはくれ。いや、下の数にしてもよ、もうちょい栄養なんくれって言うよ、俺。6とか3とか。なんで4と5なん？パス。いや、これは無理っすよ。パス。もう都落ち狙いしかないな、こうなったら。せめて1個あげたい。お、なんでこれお前、あるんか。革命あるんか。おっとついにゴーを煮やしたプリシーさんが俺に上がってこいと言ってきたか。立ち切り。でも絶対自分は上がれる予定があるけんこそやったって感じですね。汚いですね。もうやるで俺は。もうほんと知らんぞ、こっから地獄だよって。俺まだやっちゃう。いいですよって。許すって。なんだって階段はやめろ、階段は。いや、マジで。いや、お前もやめろ。あらあら。それは死を送ったでって。死をくれてやるか。はいはいって、お疲れっす。いや、きつくねえ、これ。俺、ちょい、待て。それをするだけのためにやってしまったのでは。お前、これ、きつくねえって。あー、まあまあまあ。立ち切り。結局、あそこで切らんと、ダメやったけど、俺は。一個上がっただけでもありがたいでしょう。もう、なんでこれ取られないかんの、もう。いつもこいつらよ、くーって。いや、無言すぎんか？
いやマジでこれはあまりにもやない。いくらなんでもやない。お前大貧民よりボロいで。もうこうなったら革命チャンスを待とう。いや2回お前もうこんなとこで革命来たところでやろ。もう最終戦じゃねえか。あ俺か切れた今ので。切れると思ってなかったんですけど、こんな時だけは切らしてくれるんけ。こいつら固くなりにとか使ってでもやりよったのに。謎やが。パス。哀れみこれ。パス。まあでももう出せないんですけどね。なんか棒が意外と大貧民のくせに頑張っとるな。パス。来るか革命か。何たいみんなボロいのか。いやそんなことないだろうって新フギア棒にあれしたろってアシストしたろ。やれ。なんなんかこいつ。いやなんで出せんの。いやおかしいだろこいつ。パス。お前何して生きてきたの今まで。ああ、ジョーカー出す牽制試合やんか。高度な戦いかこれ。パス。パス。え、じゃあ勝ったじゃんこれ。でも俺はあって俺は行くよって、かわいそうな新保木は坊のために。えなんで。えお前はあれだろ、合意化だったはずだろ。はどえ二度刺すってこと？必要の意義は？あっもう諦めた俺。今ので俺の流れはない。あいつ隠し持ってやがった。
ありがとうございました。一生保留する。俺あっせー仕組んで有名やったのに、こんなん勝てないことがあるのか、こんなにボロいことがあるのかと俺は問いたい。いくらなんでもお前2位とかあってもあんだけ下がぐちゃぐちゃやったら勝てません。いやマジで、いやちょっと妨害棒には衝撃を受けたわ俺。アザラシ君は気持ちよく寝てる。クソがこうなったらヨットで、ヨットなら俺はこれなら勝てるんじゃ。もう来いや、誰でもええぞ、こっちで圧制したる。三好くん、すごい三好だって。サイコロとか三好のお前完全にあれやん、得意分野やん。デメとか書きようやろこいつ。おし、移転突破。まあよかろう。本当はビーストが欲しかったが、これはなかなかしんどい。ああしんどい。ですか、チョイスじゃないんですね。チョイスチョイス、もうチョイス、苦しみのチョイス。ほら泥仕合になりそうな予感。三好くんも苦しんでおる。しんどいの。なんだかな。ほんと、なんだかな。よし。もうこれはええ。こんなことにはならん。なかなか。取っとけだ。取れるときに。やるじゃないか。あ、そっち6の方は欲しいと思ったんだよね、上で。そう、寄ってくるんじゃわしにはって、ほっとっても。なんだと。ええ勝負やが。うんって、チョイス込み、うん厳しい。このままでは厳しい。ほらーって鬼の放題っす。なんだらヨットまで見えますわこれ。はあ。
カット。カット。ヨット。俺は三好くんの心を折るヨットじゃろう。ヨット。苦しいのう。おい、ちょっと待て、これまずいですぞって。いや待て、ここは一番被害を少なくするためにもこれだろう。もうトレイで3は稼いどるけん、エースはこれでええんすわ。よしくん、チョイスかな。いじりよって来やがるって。いい動きだ今の子。いやマジでちょ待って、これどちらでもいけるようにしよう、これ。とりあえず3取れたらええんや、4か5の。おーん。やっべ。足りんかも。ビースト取れてないし、フォーダイス取れてないし。足りん、その全然足りてないことに気づいておるかって。ボーナスにはカッカッ余裕だ。もうこれでほぼほぼボーナスは支柱。ワイはあと11でええんじゃろって。こんなもん6がお前3つ来たらええがって。ええがん。ということはもうほぼほぼブヨットも取っとるし、勝ちじゃろこれ。おおって、涙ぐましいじゃねえか。2で稼げ、そしてさらに6が2個ぐらいでええぐらいにしとけ。なんぼこれ。2で50。え、足りでーって。やっぱいるんか、6は3つ。休めのヨット狙いですか。よし、お前無理だもう。いビースト、ビーストか、ビーストなのかって。こんな25とか移転突破。いや待て、こいつを削ってここで一気に出す。もうそれな、そういうところだぞ。
フルハウスですぞ、フルハウス。6と3残すのが定石では。来てましたぞ、それ多分。苦しみって。もう、あとは、6を出すだけの簡単な作業よ。コロって。1個でエンド !1 個で!イオス。ボウ。あと6のフォーダイスなんか出したらこれお前最高の割れになるんじゃないですか俺。5でいったら30足すんじゃろって。269。いや、ダメですな。な、やるじゃないかって。最後で4等出したらって。もう無理じゃろう。少しでも伸ばしたい俺はって。あーっす。見してもらおうかって。ヨット出したら勝ちでいいっすよ。そちらさんの。三好くんの勝ちで。この一点で出ることはないんですって。なんと。いやいやって。ヨットは強いね。悔しいの、本当。どうしてこうなったって。満足した？した。最後にコネクト4行っていいっすか？甲子園って。あれはもう泥試合したけやめるわ。シンフォニアボー勝負だって。今日打ちに行く？俺は行くよ。シンフォニア打つわ俺も。まず考えさすな、シンフォニアボーに。これは厳しいって。厳しいじゃねえか。うわ、ほんと厳しいじゃねえか、これ。いや、こんなん。いや、待て、俺にもどっかに奇跡があるはずだ。いや、いやええんか。
や奇跡なんかないんかもうこれ。絶対やらざるをえんくなるんかこれ。やめろ。いやまだわからない。俺が落ちたらいかんなるんかそもそもが。あ俺が落ちたらいかんくなるわこれ。斜めとかないどっか。はい落とせっちゅうねんもうええけん。そらって。香りくっす。あーイラつくわー。もういかんこうなったらせめて勝って寝たい俺は。今日のモチベーションのためにもヒット&ブロー。バッチ。朝から行くんすか。俺は寝るけど昼から行くわ俺。あ仕事ですか。なんでこんな時間まで大富豪とかできるんですかね。ツーヒットゼロブロー。やばい。もうここ運転チャンスで当てるしかない。ワンヒットゼロブロー。ゼロヒットゼロブロー。ゼロヒットゼロブロー。はい来ました運転チャンス俺の。おやるでここ。今日これで勝てるかどうかといっても過言ではございません。これでよろしくお願いします。これも運転チャンス。はい。ゼロヒットフォーブロー。終わった。完全に終わったバスター。もうヒット。はいってまあ待てや。乗って。仕事行けるとか思うなよ。ワンヒットゼロブロー。ワンヒットゼロブロー。さあ見せてもらおうかって。新しいガンダムの性能を。ツーヒットワンブロー。あれ。あこいつ技にか。汚いやつやな。ほとんどこんなん当たりだろう。で、いや違うぞこれ。
紫、青、黄色、白じゃないですかこれ。は？ワンヒット、ワンブロー。あれなんで？え、待てよ。え？どこで俺は騙されてた？いや、ちょっと苦しんどるな、これ。俺のあれに惑わされておる。これはもうワンパンぐらいミスるぞ、こりゃ。あ、もうパニック。10秒切ったらパニックよ。もうダメやで。彼の思考回路は完全に破壊されたし、やろう。うんーって。3ヒット、ゼロブロー。なんかすっごいあれを感じるんだが、忖度を。で、白でしょ。ええんすかって。これ忖度だろう。くそ、そんなんしてほしくなかったせ。スインフォギアボー、人間見たわ。じゃあもう本当の本当の価値を、勝利を、勝利の美酒を浴びて俺は寝る。勝率 50%。 隊長って、やばいって。狙っとったみたいやで。絶対に許さんからなって修行してきとりそうで怖い。よろしくお願いします。お願いします。隊長、どうするかね。なっ、隊長って。王手、王手。
大手。ズバリ大手。やばくね。大手。同じことされてんのかこれ俺。ああしんどマジでしんどいわ。どうしてこうなった。やめろやめろ、ほんと、ちょっと待って。うわっちょい大手。しまっ。あんまり渡しすぎん方がいいですよ、僕に駒を。知りませんよ、どうなっても。
ま、足すな足すな、ちょっと待って待って大手、それはダメでしょ。大手気がつけば程度、しかもよう見たら角も効いてるっていう地獄。ピエンだろ。いますかな、それ隊長、それで本当に届きますかなって。それって積むんですか、積まんかったら知りませんよ。それ積めろかかるんですか本当に。あとは俺の大手ラッシュがかかるだけぞ。俺は送りの手筋とか知らんぞ。あるぞ俺は。いやマジで。言って好き。
でもまだ大丈夫だから、俺は。ちょっと待って、これあかん、これあかんやつやって。あかーん。どうしてこうなった？満身。いやもう厳しいぞ、ちょっと待って。だいたいこの飛車こう見すぎる俺の。本当だったらもう死んでもおかしくないんだがって。詰めろ。あ。いや、まだ大丈夫か、これ。かろうじて。まだ大丈夫やが。ついに受けに回ったか。罪ですって。いや罪ません、もう金を使ったんで罪ません俺は、残念ながら。マジギリギリ、相当やばいこれ。Thank you.
大手。最悪。いや。大手。待て、まだ、いやもうシャーシャー取られたら終わりかって。大手、大手角取り。参りました。あっ、隊長参りました。つらい、寝るわもう俺。本当にありがとうございました。情けない。どうしてこうなった。満身反響の違いって。ああもうダメだこれは。今日はもう本当に情けないって。つれえわ。まあとりあえず今から寝て、8時間ぐらい寝てうち行ってきます。それではお疲れ様でした。枕を涙で濡らすことをするわ。サオです。